飯をいただきましょう。はい、ではいただきます。お疲れ様でした。いただきます。豆板醤。
く夏爽快。夏爽快美味しそう。これ初めて見た。どんな味でしょう。乾杯。じゃあ北海道は楽しもう。美味しい。美味しい。じゃあいただきましょう。いただきましょう。いただだきます。これも地物って書いてあった。美味しい。美味しい。うん。北海道旭川市の日本酒です。ではいただいてみましょう。